9月29日、駐在所、病院の関係者から少女たちについて垂れ込み、もう一度灰原病院内を捜索する。9月29日灰原病院、病院の地下2階で少女たちを発見、5人とも無事。しかしあれは俺の見間違いなのだろうか。少女たちの顔が嫌い子、嫌い子、またか。どういう意味なんだ。
灰原の間はこの建物は締め切られ、誰も出入りできない。俺の勘が外れたか。しかしこの島のどこかに潜伏している可能性もある。明日から調査を始める。小さな島だ。灰原が来ていれば必ず後を残すはずだ。9月17日、灰原病院。巫女はすでに心肺停止状態。原因不明の突然死と診断されている。9月17日、灰原病院霊安室。この島では死者に仮面をつける風習があるらしい。ここはあんまり気持ちのいいものじゃないな。見ない方が良いと言われたが、本人か確認するため仮面を取ってもらうことにする。顔が分からない状態。何があった？写真を撮っておく。博多から本人と確認。
Thank you.
どうして私が選ばれたの？
ないのか。
どうした？何があった？あの時巫女が死んだ。何が起こってたんだ？9月25日、老月館。ようやく老月館の患者に聞き込みができた。関係者以外は入るのが難しいが、沙耶香さんの口添えもあってなんとか潜り込めた。月遊病というのは記憶をなくす病気らしく、言っていることはほとんど要領を得ない。見たと言った次の瞬間には見ていないという。これじゃ聞き込みにならない。入院している少年から3階の間垣という男の部屋で少女を見たという証言を得た。これからその部屋へ向かう。老月館309号室発見できず。どうもこの絵のことらしい。調べればこの建物を全て調べたことになる。この部屋の住人は朔也という女性、貝原の姉にあたる。重度の月遊病らしく、貝原について聞いてもおそらく無駄だろう。しかも今は昏睡状態ということだ。少女たちもここにはいない。
悪意、何をしたいのとしていたの。10月9日、沙耶香さんが島を出るという。ルカちゃんを他の病院に入れたいということだが、急な話だし当てもない。この数日で沙耶香さんは随分やつれた気がする。少しでも目を離すとふっとどこかいなくなってしまいそうだ。I'm sorry.
みんな再起しよう。
再び島を訪れたあの日、この島から